こんにちは、森コーポレーション社長の森です。はい、森コーポレーションの関です。今日は3連休分明けでちょっとなんかボケてますね。休みボケです。休みボケですね。なんか、うん、はい、私も深夜作業があってボケてます。深夜作業だったんだっけ？それ3連休中に？3連休中に深夜作業はね、1回やっちゃうとなかなか体が戻ってくんないですよね。そうですよね。今あの若い関さんにちょっとお願いして助かってますけど申し訳ないです。俺が若い時思ってたのは、何度もやるうちに思ってたのは、はい、無理してでも起きとくしかないまあそうですね、こと、はい、あのね、寝ちゃいたくなるのよね。深夜明けた翌日すぐ寝たいでしょ。耐えて起きてる方がまだマシ。9時とか8時ぐらいに寝ると次の日の朝ちゃんと起きれるから、はい、リセットされる。そう、絶対に寝るかと思ってハマるゲームずっと出ました。ゲーム大丈夫？ゲーム大丈夫。ゲーム以外にも あると思いますけど。わかります。いや本当に眠くなるからね。わかります。スイカゲームやってます。やっぱり。で今回ですけど、はい、ちょっと3年休暇でボケてるってのもあるんで、はい、前回のアプレシアさんの設置を解剖じゃないですけど、はい、どうやってループを止めてるのかっていうのをどうしても知りたくて解析ではなく解剖してみましたけど、今回たまたまうちにこの IO データさんのやつね、はい、前回になんかループさせたんじゃないかなこれ。そうですね、どっかでね、はい、ちょっといつしたか覚えてませんけど、これもなんか出してんのかなと。ループ検知はできるけどループ止めてくれないっていう、そうです、スイッチだったと思います。確か、確かそうですね。でまずちょっとループから試してみましょうかね。もういきなり壊れて終了可能性はあります。ハートいいことだったね。ハートです。どうでもいいわ。視聴者に言われそう。関さんがやってくれって言われそう。ラッキーブルハート。いいね。はい、じゃあ行きますよ。はい、ランキングをこうやって振らないでくださいね。まあ一旦ちょっと8番ポートで取りますね。はい、これあの設定ができないやつなんで、設定ができないスイッチのことなんて言うんでしょう。バカハブ違います。バカハブはレイヤー1ハブのことを言うんですよ。リピーターハブ、レイヤー2ハブでも設定できないやついるんですよ。リピーターハブ、リピーターハブはレイヤー1ですね。レイヤー1ハブ、レイヤー2ってスイッチだよね。スイッチングハブですね、はい、スイッチングハブ、みんなスイッチって略しますけども、スイッチングハブですね。スイッチングハブが設定できないやつは通称なんというか、ノーインテリ、インテリジェンス、うん、そう、あ、頭ノーインテリスイッチ、ノーインテリジェンススイッチ、はい、インテリジェンスではない、なるほどでしょうね。ちょっと悪いですね。そのままですね。ノーインテリってよく言ったりしますね、この業界の人たちはね。そうなると大体もう設定できないよと。コンソールで、ね、接続してパソコンでこうカチャカチャやって設定とか入れられなくて、まあ大体 VLAN とかもだから使えないのが多いですね。そもそもコンソールもないですもんね、うん、ポート。コンソールもないし、ちょっと挿してみますよ。めっちゃ出てる。めっちゃなんか出てます。めっちゃ出してくる。あ、DCP みたいな。いやゴミだなこれ。ゴミゴミ出したくねーこれ。ゴミいっぱい出てます。 DCP をまだ探しに行こうとしてるしさ、はい、困ったね。ゴミ本当にわめっちゃこれ出ちゃうとね見づらいね。そうなるっていうことですか。そうですね、まあまあいいか。早速あのワイヤーシャーク見ていきたいと思いますが、はい、ソースのところに 169.254 とか入ってますけど、これは気にしないでください、はい、これアドレス振ってないんで今パソコンが、あの勝手にパソコン側から出してる状態ですね。ほとんどこれゴミです。どっかと通信してるってわけでもないですし、あと DCP の設定が入ってるので、あの探しに行こうとしてるんですね IP を、うん、その状態です。なので気にしないでいきましょうと。今このスイッチね、ノーインテリスイッチ、はい、接続をしている、ただパソコンを接続している状態ですと。あとここね、ディップスイッチっていうのがあるんですけど、スイッチがね、はい、スイッチのスイッチね、はい、スイッチのスイッチ、ノーインテリスイッチのスイッチね、はい、これが今ループがオフになってます。ループ検知がオフになってる、はい、と思われます。なんでちょっと挿してみましょうか、はい、であのパソコンからなんかブロードキャストのやつがちょろちょろ入ってるんですよ。なので多分ループするでしょう。時間の問題です。はい、はい、ループはまだしてませんね。ループになるとね、そのこっちがワイヤーシャークで見るとね、一気にフレームがバーッと増える状態になりますから、うん、なかなかブロードキャストは開かないという。
動かないですね。ここに来て、この DCP のディスカバーが走るとね、これブロードキャストですから行くんじゃないかなと思うんだけど、あれ何も出てこないの？何も動かない。36から全然動いてないっぽいです。止まった？止まってくるパターンじゃないですか。止まった？止まった？ループが止められてる状態？もう実は止められてる。あれ何も来なくなったよ。はい、もう来た。1個来た。1個来たけど社長がさっき。あ、ちょっと待って。ん？あれ？あれ何でパソコン。あ、来た来た。あ、ほらほら。あ、本当だ。急に来たよ。あ、本当だ。はい、ちょっと待って。固まってる固まってる。ループ、あ、これちょっと外しますね。はい、ループしちゃってるんで、はい、壊れちゃうんでね。はい。わはい、こんな感じでですね、刺したらすぐループするだけじゃないんですよ。これ結構みんなそうなんかあの勘違いしてる人いると思うんですけど、まあ、しちゃいますね。そうだね、止めるからすぐ走るんだろうと思っちゃうんですよ。そうだね、刺した時ってブロードキャストを出すやつがいなかったら実はね何も起きないんですよ。ブロードキャストを出すやつが来た瞬間にダーッと走るんですよ。ブロードキャスト走った瞬間にこっからね、こうパソコンからね、ただこれこっち入ってこっち入ってでぐるぐるぐるって、これは何て言いましたっけ？ブロードキャストストーム。そうそうそう、ちょっと成長してる。今ちょっとさやっただけでさ、見てくださいこれ。347,508フレーム。やば。うわ届きましたね。届かれますね。そうですね、あ、パケットですね、これはパケット。347,508パケット届きました、一瞬の間に。これでさ負荷かかんなかったら嘘でしょっていうことなんですよね。前の動画、前どっかの動画でね、パソコンがこうブルースクリーンになったりしましたけど、楽しかったですねいやもうやんないですけどね、まあ、それくらい負荷がかかるってことですね。はい、だから注意しましょう。はい、この最初の方見たくない？ここの全然最初は平和だったじゃない。36ぐらいでしたね。そう、30、40。あ、こっからだね。こっから始まってない？でもこれアドレス的には、あ、もうちょっと前もあるね。あ、ここから来たのかな。でもここは結構時間あったんだね。1秒近くあるもんね。急にこの辺から来たね。その辺からさ、ダーって時間が。これでもなんかディスティニーションブロードキャストには見えないですね。急にこれが回り出してない？あ、もしかしてこれ何でしょうか。これだ、これだよね。これが急に回り始めたんですよ。うお、これ回ってきてるね。これしかないよね、だって。でもなんかブロードキャスト当てじゃないね。ブロードキャストストームなのに、ちょっと前にこれがあるのよね。でこれは分かるんだけど、その後にこれ HTTP ですね。これ宛先見るとデスティネーションちゃんとありますよね。マルチキャストか、マルチキャストで回ったのかも。マルチキャストストームですね。ブロードキャストストームではなくてマルチキャストストームっていうのがあるんですね。結局マルチキャストフレームが無制限に中継されちゃったんですよ、ずっとこの中を。いろいろあるんですね。だからブロードキャストストームもあるし、マルチキャストストームもあるし、ユニキャストストームもあるんですよ。ユニキャストでもずっともう、そう。でもだって結局これからあの僕のこの PC から関さんの PC に行くにしても、うん、こっちだよこっちだよって言い合ってたら、あ、結局ぐるぐる回るじゃないですか。会話にならない。そうそうそう、まあ、その場合はユニキャストストームになりますよね。どっちに PC がありますよっていう情報がおかしいな状態になってるってことですね。で、回りまくっちゃうみたいな。今回は何で起きたのって言ったら、もうまさにマルチキャストストームですね。全部宛先がマルチキャストアドレスなんで、途中から実はなんかあれだよね、ブロードキャストストームも加わってパーティー状態になってないかな。なってない、なってないか、なってないですね。もう一回やってみる。じゃあちょっと何回かやってみましょうかこれ。あ、はい、じゃあもう一回やりますよ、ちょっと、うん、じゃあ1番と3番ポート刺しました。来ますかね。あ、はい、来ました。またマルチキャストストーム発生です。はい、危険危険危険、飛びます。はい、はい、抜きます。はい、はい、マルチキャストストームもめっちゃ起きますね。うん、それしか起きないんじゃないですか。ブロードキャストストームしたいんだけどもう一回いきますか。はい、ちょっと設定変えようかな。 DCP をオンにしたタイミングしてみる。イーサネットオンにした瞬間いいかもな。ワイヤーシャークは知らなきゃいいけど、いきます。いきますよ。はい、お願いします。はいよ。はい、おお、
おっと来た。あ、来た来た来た来ましたね。いろいろ来た。あ、これはもう来ましたよ、これ。パーティー状態。パーティー状態。はい、来ましたね。すげえ。今パソコン後で刺してたんですけど、ああ、行けよと。説明しまいせるかないと。はい。壊れちゃう。そうですね。239とか当てになってるよね、ディスネーション。これもう完全マルチキャストですよ。うん、ね。もうバンバン来てます。はい。はい。で、量がすごすぎますね。探せないですね、これ。いや、マルチキャスト当てです、当てですね、これも全部ね。うん、はい、IPV、 あれ IPV も回ってるんですかね、これ。あ、 IPV のマルチキャストですも、もうぐるんぐるん回ってますね、はい、回りまくってます。パーティー状態だわ、本当。おっと、 DCP のブロキャスターです。ー、はい、DCP のディスカバーですね。これもなかなかですよ、なかなか回ってますよ、ほら、ぐるんぐるん回ってますよ、はい、まさにパーティー状態です、これは。はい、マルチキャスターをぐるぐる回り、プロドキャスターをぐるぐる回り、しかも IPV6 もぐるぐる回り、今交互に来てるよ。マルチキャスト、プロドキャスト、マルチブロード、マルチブロードみたいな。あ、すごいね。ICMPV6、これもマルチキャストなんですね。はい、これも回りまくってます。大好きだな、これ。プループするとパーティー状態ですね。こういう悲惨なことになりますんで、もののね、数秒だよね、数秒で20万パケット来てますね、はい、恐ろしいですね。というわけで、次はちょっとループ検知をオンにしたいと思います。ここをオンにしますね、はい、で、オンにするだけだと有効にならないんで、この IO データは一回切ります。はい、で、電源入れます。はい、はい、もう上がってきましたね。早いね、起動早っ。RLDP っていうのをね、出すようになりましたね。リアルテックループディテクションプロトコルというものですね。 IO データデバイスから出してるんですよ、ここに書いてますけどね、うん、書いてますね、はい、ソースがこの IO データデバイス、これ347645って、これが IO データで持ってる MAC アドレスですね。宛先がブロードキャスト、これを2秒に1回ですね、ほら、ちょうど2秒に1回ずつ IO データから出してるみたいですね。ただ検知するのってやっぱあれだね、自分から出してやっぱ調査してるんだね、どのメーカーも。え、じゃあ早速ループさせてみましょう。はいはいはい、しました。はい、しましたね、来ましたね。あ、待ってる、いや、動いてはいます。あー、来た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 、ループしてるわ、ループしてるわ。あ、やっぱ止めてくれなかった。音出すだけでしたね。はい、はい、やっぱりそうですよね、前回もそうでしたよね。そうです、音出すだけっていうのは本当にちょっと悪口になっちゃう。教えてくれてるっていうこと。そうですね、教えてくれましたね、はい、マルチキャストで、さっきと同じ SSTP プロトコルですね、シンプルサービスディスカバリープロトコルというものがね、バイオから出してます。バイオから出したそいつがぐるぐる回っちゃったって感じですね。この辺からループ始まりましたね。112秒のあたりからですね、ここからガンガン来ます。今回は IPv4 のマルチキャストアドレスがトリガーになってますね。検知できたのはおそらくあいつが回ってきたからかなと、この辺で検知したのかなと思うんですけど、これはぐるっと回ってきたと思うので、ブロードキャストの IO データなんですね、そこから検知して流してんじゃないかなと。最初の1個出したらもう出さないのかな、ずっと出してると思ってたんですけどね。2秒に1回だからか、いや、いないな、止めてから急に来たよね、また。うん、そうですね。一応念のためもう一回やってみましょうか。はい、はい、いきますよ、はい、刺します。はい、はい、ループ状態、はい、あ、もうこれ鳴ってるでしょ。鳴ってます、早い。そう、もうだからこれ戻してるんですよね、多分。ループはしてないんだけど、ループしてないんですよ、今まだ。そうです、してない、してないけど、これが回ってきてるんで。ただこのブロックキャストアドレスは止める仕様みたいですね、アイオデータさんの場合って。あ、来た、来た、来ます。今ね、本当にループ来たけど、ループ発生する前にも検知してましたね、だから、はい、ここですね。で、この中見てみます、一応アイオデータさんの、うん、この中身がこれですよね、さっき言ってたリアルテックループディテクションプロトコル、はい、中身が一緒ですね、一緒ですね、変わらないですね、変わらないですね。じゃあこれは作れるってことですよね、
また作りますか。前回使ったツールですね、これですね。とても便利なんですけど、インターフェースはまず自分のやつ選びますね。で、まあ一回出せば鳴るでしょうと。ループ検知に鳴らしたいだけなんでね、今回。その他かな、 IP ではなく、あとはフレーム定義ですね。実は見てない説もあるんで、このままいっちゃいます。このイーサネットタイプが8899ですね。0803なんで8899に変えますね。あとペイロードですね、はい、ここに入れます。データ入力します。はい、じゃあこの中を見ましょう。データ部はですね、この中身なんですよ。この中身、この部分ですね。 Didn't find patting of zeros and undercoded trier exit there maybe なんだ maybe なんだ patting of no zeros どういう意味ですか。わからないです。ゼロスってゼロのことだ。ゼロはゼロなんです。ゼロの埋め込みが見つかりませんでしたって、ね、ゼロって複数形に入れるんだね。なるんだって。それ知りませんでしたね。英語に弱すぎるの、うちら。ゼロの埋め込みコードが見つかりませんでした。アンダーコードされたトレーラーが存在します。ゼロ以外の埋め込みコードがある可能性があります。ゼロって何ですか。さあサーベリティレベル、重要度レベルか。ノートってどういう意味なの。中期って書いてある。そういうことです、うん、ノートって別に何も書いてないなと思って結局ないんじゃないのって思って。グループプロトコルで、まあ分かんないね、これ適当に翻訳してんじゃないかな。これ中身は読めなくて分かんないから、なんかこれ書いてくれてんのかな、もしかして。これがさ、結局何書いてるか分かんないじゃないですか。で、読めないんですよ、多分このワイヤーシャーク自体が。はい、何言ってんのって感じのことを書いてんのか。で、このデータをまず奪いましょう。コピーしてもらいますわ。値としてコピーして IP センドビンに埋め込みます。じゃあ送信してみましょうか。いきますよ。はいはい、ならないです。なぜかというとね、 Mac まで見てる可能性あるなって思いますね。なんでここも合わせましょうか。はい、ここ合わせました、 Mac まで。じゃあいきますよ。はい、反応しない。何発作ってみようか。5発ぐらい。ああ、はは。反応せず。それだけじゃないのかな。定義が微妙に違うのかな。一応キャプチャーかけて出してるかどうか確認しましょう。送信。来てるね。あ、5発。はい、5発いきましたね。このリアルテックっていうのが多分チラが作ったやつかな。ん？あ、違うな。値が違うね。値が違いますね。変わります。違う。違いますね。あれ？あれ？なんで？8899までは一緒なんよね。なんか違う、間違ってたかもね、俺。フレーム定義のとこ単純にコピーで持っていったんだけど、ちょっともうちょっとちゃんとやった方がいいかもしれない。これがちょうどお手本だよね。ここがね、6デート来てるんだけど、これ嘘なんだな。23から書かなきゃいけないんだ。8407からが一緒かな。7645とかは一緒。消そうか。あ、ここが一緒？あ、これ消そうか。よし、これでいこう。はい、お願いします。いきます。はい。あれ？やりません。え、どういうこと？もう一回ちょっとキャップで言いますね。じゃあ行くよ、送信します。はい、5発。はい、なりませんね。じゃあ止めます。どっちがどっち、これ。同じすぎて分からん。同じになりましたけど、あ、ちょっと違うな。どっちが本物分かんないです。これまさか時間によって変わるタイプですか。これ変わるきっかけが分からない。規則がもうこれ一緒だ。あ、変わったもん、うん、あれ、なんかバンバン変わっていく。なんかさっきより全然変わってます。これは難しいかもしれない。速攻でやってみようか。じゃあ速攻でやってみますね。
遅い遅いすごいじゃない。こうではないですね。あだいけー、 OK、 遅かった残念無理だ無理だ、絶対追いつかねえ無理、人間は無理です、所長。暗号化しかけてんのかな、ちょっとちょっと意外でしたね。はい、なる、ま、前回は話すんなり言ったのになかなかっすね、これ本当。こういういたずらされないようにしてんのかもしれないなすごいですね規則性がね、まあ、あるとは思うんだけど、それがちょっと多分計算しないとわからないな。これ全部ちょっとこの辺をさ全部出して解析、そんな変わんないと思うんだけどね。だって変わってる値のところが意外となくて、ちょうどマックのないの12桁の16進数か、そうがなんか毎回変わっちゃうんだよね。だからそこが何になるのかが分かればいいんですよ。やるんですかそれ。いやーやんね頭のいい人にお任せしたいと思います、ね、結局ごめんなさい鳴らせなかったです。 IO データさんのこのスイッチね、ノーインテリのスイッチはループ検知をするためにブロードキャストを出してるんですよね、この IO データから、はい、そのブロードキャストは、2秒に1回出していると、はい、実際ループしなくてもだから検知できるんですよ、ループしたらね、はい、だから実際にはループ始まる前にはピーってあなたが鳴るんで、ループだって気づいて抜いてくれって話だよね。ピーって鳴った瞬間もループ走ってると勝手に思ってたんで、そうですよ、私も思ってた。ちょっと優しいなって思います。そうね、まあそういういいところもあるんですよね、うん、であとループ検知をする時のそのブロードキャストの、まあ、フレームかな、フレームなんですけど IP パケットではないので毎回同じデータを送ってるのかなと思ったんですが、なんとなんか対策されてまして、うん、6秒に1回ずつ値を変えて出してるっぽいんですよ。6秒間の間にそのデータを吸い上げて IP センターウィンのこのツールにデータぶち込んでアラート鳴らそうと思ったんですけど、はい、間に合わずなんで変えようと思ったんだろうと、同じデータでいいのに、うん、やっぱそこを危惧したのかな、いたずらされるんじゃないかなとか、社長みたいにそういないよと思うよ、しかもバレるでしょって結局、うん、こういうのでもすごいよなと思って、そういうのさ出していかないと結局そのエンジニアとしてはさ、そう知っておかなきゃいけないから、結局IoT データ何出してんだろうっていうのをこのまま2秒に1回こうブロードキャスト出してるけどみたいな感じでしょ、はい、でそれお客さんが見た時になんか変なの出してるみたいっぽいんですけどみたいになった時に、うんうん、IoT データさんの2秒に1回あのループ検知用になんかフレーム出してるんですよって言えたらかっこよくないですか。そうですね、でもプロとして言えなきゃダメかなと思って公開するのはいかがなものかもしれないけどエンジニアモラルの高い人しか見ていないと私は信じていますので。いや恐ろしいですね大事ですからね、エンジニアってモラル大事なんで、モラルを守りましょうということで、はい、はい、というわけでこの動画は公開するということでループ検知をオンにした時だけ出すんで、うん、もうそれ嫌だっていう人はもうそれ切っとけばいいんですよ。ただループ検知しないけどねっていう、そういうことです。ループしまくりってことです。そうしてはくれないですよ。しまくり。ループする機会じゃないですか。事故起きるのって大体これなんですよね。これがなんか3個か4個用意されてて、ここ同士で繋いでループしまくってる。あ、けどいつだったかの現場で言ってましたね、お客さん刺しちゃう人いるんだよねってこういうので、ここに刺しちゃってループが多いんですよ、うん、本当のエンドユーザーさんね、そこにランクあるんだもんそれ参加みたいなそう、ちょっとまだこれからもね、いろんな機械をちょっと解析していこうかなと、せっかくなんでね、これ見てるうちにみんなワイヤーシャーク詳しくなるかもしれないんで、こういうのはあの量ですからバンバンやっていきたいと思います。はい、はい、じゃあこの動画面白いと思った方はチャンネル登録と高評価をお願いします。はい、お願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。